か、まあ、私たちのこの生活が不作の状態にあって家がある。こんばんは。お疲れ様でした。コロナ禍で暮らし生活したりも。はい、ありがとうございます。はい、お願いします。4時30分、生活医療相談やりますので、ぜひお越しください。よろしくお願いします。名古屋って野宿者支援のちっちゃな団体がいっぱいあるんですけれども、そのちっちゃな団体が集まって、一つの、実行委員会っていう大きなこういうグループになってるんですけど、炊き出しの列に今日もちょっと若い方とか並んでいたりで、平日の平常の炊き出しも若い方が並んでて、でいつも見る方でちょっと声かけようかなと思って、生活大丈夫ですかって無理せずに、アパートがあるんだったら生活保護がありますよ、申請の仕方手伝いましょうかっていう声かけても、あ、いいですみたいな方がほとんどで、そうじゃないんだよ、困った時の生活保護 で軌道に乗ったらまたそれは断ればいいんだよって言うんだけど、なかなかそのイメージがならなくって、困った話を聞いて、これでどんな道がいいかを選んで、それから行政につないで、それから福祉につなげる、本当持続可能な支援にしていきたいなと思っていますので、私たちはそれを目指しています。